どうも YouTuber のズールです。今インドに来てます。インドの中でもかなりのレベルのとこです。ただやっぱ 2.5 PM2.5 のせいでかなり空気がやばいです。外には出れません。あと空港同様ホテルにはこうやってセキュリティチェックが厳しいです。仕事の間のちょっとした息抜きです。以上デリのズールでした。高評価登録お願いします。